今朝、持ち込まれた掃除機のヘッドですが、考えてみますと、やはりこのモーター基板の方が悪いみたいです。これを変えてみて治るんじゃないかと思いますが、中が相当いろいろと破損してますので、モーターがちょっと悪い可能性もありますが、とりあえずは、この基板からの出力が出てないようです。一旦これでお客さんに連絡したいと思います。